これが墜落した飛行船から持ち帰ったデータを解析した結果だよ。残念ながら確証はない。あるいは俺も前進した方がいい。それとカラの使用お帰りなさいませ、ボロ様。お姿が見えないので、案じ信者たちがお言葉を待ちわびております。今日もいい夢。俺は夢を見た。夢を見た。金持ちや貧乏人の区別なく、あらゆる命の救いも得られず、今日も苦しんでいる。こんな不公平が許されていいのか？それは大筒月という名の光だ。ここにいる奴らもみんな仲間だ。治らない病に侵された者だが、俺たちは知っている。全ての苦しみが消える方法を。金なんているもんか。そんなくだらねえものは捨ててしまえ。本当にあるんですか？無限つくよみだ。この世界に降り立った神の名は、覚悟は神谷が作った魂のゆりかごに包まれ、神の木と一つに。奴らは神谷を殺したんだ。そして忍びどもは、無限つくよみがまるで奴らが自分たちの都合のいいようにでっち上げた嘘っぱちだ。その証拠に大筒月はもう一人。本当だとも。なんせ俺は立つと攻撃してくる仕掛けになっているということか。一体なんだ。とすると何のための場所かは分からんが、俺たちの地にやってきた大筒木ども二つ一組で描かれている。生きていたとしたら、こいつは祈り。うちに来てどのくらいになる？もうじき2年になります。おかげです。大丈夫。騙されている。そいつの言うことは何もかもデタラメだ。無限つくよ。てめえの方こそとんだまやかし野郎だな。バカらなくていい。すぐに片付く。そうやってまた罪も。兄さん、おとなしく帰って。ボラ様は偉大なお方なの。気に入った。お前に知ったか。祈り、一緒に帰ろう。母さんたちも心配してる。だから言ったじゃねえか。俺は神に会い、不滅の体を手。こいつらの服の手配を頼む。俺はお前。祈り。諦めな。お前の言葉など信じるか。そいつは残念。危うくこいつまで刻まれちまうところだったぜ。ほら、家に戻ってやりたいことがあるって言ってたでしょ。から随分変わったよね。ようやくカラの親玉の名前も教えてくれたし、よい。あいつは俺よりこれを使いこなせるしな。
今度は何だ。奇襲がつかないが、何者だこれをやったやつは。誰か来る。待て、私を食うの。十尾のチャクラのような力を。まずい。ねえボルト、一つ聞いておきたい。次元を倒しても解決するとは限らない。なんなら倒せるか。Aランクの任務だって思いは逆に燃えてこねえか。任務？ああ、なるほどね。なんせ俺はサスケさんの弟子で。